こんにちは。食欲コントロールダイエット協会代表理事の富永です。このチャンネルではダイエットに関する有益な情報を定期的に配信していますので、よければチャンネル登録お願いします。また、ダイエットに関する無料のメールマガジンを配信しています。こちらも読んでいただけると、ダイエットに関する知識がより深まりますので、ぜひ登録してみてください。メルマガに関しては概要欄に詳細のリンクを貼っていますので、チェックしてみてください。今回は、絶対真似してはいけない SNS 上にあるやばいダイエット方法というところで、おそらくあなたも SNS でダイエット方法について調べたことがあると思うんですけど、まあ、いろいろダイエット方法ありますよね。その中でも絶対やらない方がいい、絶対真似しない方がいいダイエット方法について今回は話をしていきたいと思います。もし今あなたが SNS でダイエット方法を探している、もしくはすでにあ、この人のやったダイエット方法自分も真似してみようと思ってるっていうのであれば、必ず今回の動画を最後まで見るようにしてください。今回の動画を見ることによって本当にその人のダイエット方法を真似すべきなのかどうなのかっていうことが理解できるだけでなく、今後ダイエットの情報を見るときに変なダイエット方法に飛びつかないようになるはずです。では早速内容の方に入っていきます。でも結論から述べたいと思うんですけど、 SNS 上にある中で一番真似しちゃいけない方法って何かっていうと、私が〇〇キロ痩せた方法っていうものです。これ結構多分有名人とか SNS 上でフォロワーが多い人がたくさん情報を上げてると思うんですね。例えば私が1ヶ月で5キロ痩せた方法とか、私が1年間で20キロ痩せるまでにやった7つのこととかですね、こういうのって多分めちゃくちゃ多いと思うんですよ。インスタとか YouTube だとこういう情報ってかなりありますよね。で、私のお客さんとかフォロワーさんもそういうのを見て結構真似してる人多いです。ただですね、これ冷静に考えると分かると思うんですけど、本当にやめた方がいいです。もちろんですね、いいところを取り入れてっていうのであればいいんですけど、そのやったことを丸々真似してそれをやらないと痩せれないと思ってやるのが間違ってるってことです。よく考えてみてください。人の体って機械と違いますよね。機械であれば同じような過程で同じ材料を作って作ったものであれば、壊れた時の対処法って多分ほとんど一緒なんですよ。同じように治るはずなんですね。けど人間の体ってそんなに単純なもんじゃないですよね。普通に考えて、まず両親から受け継いでいる遺伝子が違いますよね。でしかも幼少期の過ごし方も違いますし、その時に作られた性格だったりとか物事に対する考え方も違いますよね。しかも大人になってからやり始めた仕事だったりとか生活パターンとか運動習慣とか全部違うのに、同じことやって痩せるはずないじゃないですか。全部違いますよね。でしかもダイエットに関して言えば、痩せない原因も人によって違いますよね。食べ過ぎてしまって痩せれないのか、それとも食べ過ぎてないのに痩せないのか、いわゆる食欲の問題なのか代謝の問題なのか。食欲の問題だとしても寝不足で食欲が乱れてるのか、栄養バランスが悪くて食欲が乱れてるのか、運動不足で食欲が乱れてるのかとかですね、もうなんか全部違うわけですよ。とにかくなのに、なんでそこまで違う人間が同じことを真似して痩せるんだって話なんですよ。こういうこと言うと、いやいや私はそれを真似して痩せましたよっていう人めっちゃ出てくるんですよ。もうこれ分かってることなんです。例えば私は足パカの動画とかで足パカは痩せないっていう話をしてるんですけど、いやいや足パカで私痩せましたっていう人とか結構出てくるんですよ。けどそれはたまたまそれが合ってただけで、足パカやれば絶対足痩せするわけじゃないっていう話をしてるんですよね。しかも動画の中で私は説明してるんですよ。こういう風な人は足パカやれば足が細くなりますよとか、こういう風な人は足パカでも体重が落ちる可能性がありますよって説明してるんですよ。で、何が問題かって、 SNS 上でそういう風に私が何キロ痩せたっていう方法とかを出してるのを見ると、あ、これをやればみんな痩せるんだと。しかもその動画とかを見てみると、その方法が絶対みたいな言い方をしてる人結構多いんですよ。もちろん中にはですね、これは私が痩せた方法なので個人に合わせてやってくださいってちゃんと言ってる人も多いんですけど、やっぱりそれを見るとですね、あ、この人がこんだけ痩せてるんだから私もそれをやれば同じように痩せるんだって思ってしまうんですよ。特に同じような体型だったりとか同じような状況、例えば子供が2人いるとか産後何ヶ月とか、そういう風に自分と似たような境遇にある人が痩せた方法って真似したくなるんですよ。けど残念ながら、あなたがどれだけ、あ、この人私と同じ感じだって思っても、さっき話した遺伝も違うし、これまでの生活も違うし、今の生活も全然違うわけです。痩せない原因も違う可能性が高いんですよ。で、たまたま痩せない原因が同じで、その痩せない原因に対して改善するようなアプローチをやれば、それが合致すれば痩せる可能性はあるんです。例えば甘いものばかり食べてた人が、その人が甘いものをダイエット中はやめた方がいいって言ってて、それを真似して甘いものをやめれば、それは痩せますよね。他にも4時間睡眠しか寝てなくて食欲が乱れて食べ過ぎてた人が SNS 上で、私は7時間以上寝るようになって痩せたっていうのを見て、自分も睡眠を7時間以上取るようになったら痩せる可能性高いですよね。で、栄養に関しても同じで、炭水化物をたくさん食べてた人がダイエット中は糖質を抑えた方がいいって言われて、糖質を抑えれば痩せますし、タンパク質を全く意識してなかった人が、痩せるためにはタンパク質を取った方がいいよっていう情報を見てタンパク質を取り始めると、それは栄養バランスが整って痩せる可能性が高くなりますよね。けどこれって逆のパターンもあるんですよ。例えば甘いものを禁止しすぎてて、その反動でめちゃくちゃ食べてた人は、その情報を見ると、あ、やっぱり甘いものでダメなんだっていう、さらに甘いものを禁止にする気持ちが強くなって反動が強くなる可能性っていうのも高いんですね。そうした人は逆に甘いものを食べた方がいいっていう情報を見ると、あ、甘いものを食べても痩せれるんだと思って、甘いものに対する抵抗がなくなって反動が落ち着く場合っていうのもあるんです。
です。他にも睡眠に関しても同じ、絶対寝ないといけない、絶対睡眠を取らないと痩せれないって思い込んでて、それが原因で睡眠時間が短くなってしまってる。まあプレッシャーで寝なきゃ痩せないのに寝れないと思って寝れない人が、いや睡眠はそんなに神経質にならなくていいんだよ、睡眠4時間でも痩せれる人は痩せれますよっていうのを聞いて、結果よく眠れるようになって痩せたりとか、まあ、そういうパターンもあるわけですよ。やっぱりはっきり言ってその人が痩せた方法、その人が意識したことっていうのはその人のその状況に合ってただけで、あなたに合うかどうかは全然わからないわけです。かなりこれ危険なのが、すでにいろいろガチガチに固めてる人、例えばさっき言った甘いものは禁止にしてるとか、揚げ物は月1回以上食べないようにしてるとか、そういう風な人がさらに禁止にするような情報、私は痩せる時に糖質を 100g 以下にしてましたよ、揚げ物は絶対食べないようにしてましたとか、6時以降は食べないようにしてたとか、そういう風な情報を見るとさらに反動を強めてしまうような、食欲を乱してしまうようなルールが強くなってしまって痩せれなくなってしまうんですね。なのでこれ大事なのはですね、誰かが痩せた方法実践してうまくいった方法を真似するのではなくて、今のあなたはなんで痩せないのかっていうところ、そこをちゃんと考えて、そしてそこの原因に当てはまるところをちゃんと解消していくっていうことが大切になります。もう何回も言います、人の体は一人一人全然違うんです。他者の真似をしても絶対痩せません。他者の真似をしてもうまくいかない可能性の方が高いです。しかももしあなたが頑張ってるのであれば、真似することによってひどくなる可能性が高いですので、もしですね今あなたが何か痩せる方法を探しているとか、そしてあ、私と同じような人はこれをやって痩せたからそれを真似してやろうって思ってるんであれば、一回冷静になって、今なんであなたが痩せないのかっていうところ、今の自分の状態を考えて、それに合うダイエット方法ってのを見つけて実践してもらえるといいんじゃないかなというふうに思います。もうですね、本当なんか世の中でダイエット情報が溢れすぎて、タンパク質は絶対いっぱい取った方がいいとか、炭水化物はできるだけ減らした方がいいとか、そんなの人によって全然違うんですよ。でそれをやっぱりみんな真に受けてやっちゃうんで、こういう情報だけはもうちょっとやっぱり冷静に見てもらって対応してもらえればなと思います。で情報を発信する人も、自分が発信したことがやっぱり人に与える影響っていうのをちゃんと考えて情報を発信してもらいたいなって個人的には思ってます。はい、今回の内容は以上になります。今回の動画が役に立つと思ったら、ぜひいいねボタンをお願いします。また動画の中で分かりにくかった点や納得いかない点があればコメントいただけると嬉しいです。 YouTube 以外にもダイエットに関するメルマガ、腸活に関するメルマガ、2つのメルマガを配信しています。こちらも読んでいただけるとダイエットに関する知識がより深まりますので、ぜひ登録してみてください。また Twitter やインスタ、ブログなどの SNS でも本毎日情報発信していますので、こちらもフォローお願いします。メルマガや SNS の情報に関しては概要欄に詳細のリンクを貼っていますので、チェックしてみてください。ではまた。